はい、どうも皆さん、こんにちは。こんにちは。僕と会ってから何年経ちました？コーダさんとは3年くらいかな。まあ同じぐらいか。そうだね。まあ、マリオメーカーっていうつながりもあったし、ジャヤ君とはね、その前もね、うん、あ、そうなんや、実はあったりしたんですけど、まあそろそろ僕のことも結構知ってるんじゃないかなと。いやどうかな知らないこともあるでしょう。まあね、なのでこれからね、もっと長くなっていきたいなと。なるほど。思いまして。いいんじゃないですか。いいの題して、題してコーダをもっと知ろー。知りたいよね興味なさそうな顔すんなよ。マジか今からですね、はい、15問、僕に関する質問をします。合ってるかどうかっていうところです。ポイントが高かった方にはなんと僕からペリカお楽しみで、ね、それでは早速参りましょう。第1問、僕の血液型は何でしょう。いや知らないけどお書きください。うわー悩むなー。知らなくても、うん、推測っていうか、まあまあまあなんとなくは結構言ってる気がするんだけどね。回答オープン。じゃらーん。お AB 正解。 AB 型。 AB かーフェイトクイックポイント、やったぜー。第2問、僕が好きな動物は何でしょう。お書きください。多分こうやって字間違えてるかも。回答オープン。じゃらーん。クマが正解。おめでとうございます。漢字合ってる？怪しいかも。あってあって気にするのそこじゃねえんだよ漢字クイズじゃないか、うん、第3問、僕の誕生日はいつでしょうか。月が合ってたら1ポイント、日も合ってたら2ポイント。なんとなくこう出てきそう、ツイッターとかの記憶を遡ったら出てきそうなんだけどな。回答オープン。じゃーん。6月16。あ、そっか、下に入れなかった、ね、どちらも正解です。あー、ダメだったか。いつっすか。12月です。ほんとっすか。ほんとだよ。12月4日です。第4問、僕の一番好きなゲームは何でしょう。ゲーム、あー、多分だけど、いきましょう。回答オープン。じゃらん。キングダムハーツ。正解です。オッケー。第5問、何がいいかな。マジかよ。全然全然ない。僕の視力をお書きください。視力、うん、目だよね。目です。この会話はしたことないと思う。ないよ、コーダさんと、うん、だよね、うん、いや、僕のことをもっと知ってほしいっていう企画だから、別に言ってないこともある。いきましょう、回答オープン。じゃらん。1.2 0.1。 残念。あら右目 0.06、 左 0.04 です。Now です。見えてないじゃん。第7問、僕の好きなタイプ。これは妄想でかけていいな。回答オープン。じゃらん。毛耳っこ。猫耳つけてる子。そっちできたか。あー、どっちも正解。おー、よかった。俺そういうことじゃなかったんだけどな。第8問、体を洗うときはどっから洗うでしょうか。下ネタ。回答オープン。じゃん。足、首、頭でした。あー 0.5 点くらいない。首ない全体的にこう首、顔のこう、ないな。ないかい。粘ったけどダメか。第9問、僕が一番最初に見たゲーム実況者は誰。でもこれ俺有利かも、その時代から俺はコーダさんを知ってるから。だよね、うん、行きましょう、回答オープン。じゃらん。そのままマリオさん。あー、なるほどね。でもいいとこ行ってるね。ただ残念ながら違います。あー、サンヘルプさん。違います。あ、違うのか。ハッチさんっていう方ですね。わかんねー。ニコニコ動画でやってた方なんですね。第9問、この逆シンキングタイム。僕の中学校がある場所はどこでしょう。回答オープン。じゃん。北海道。
はい、正解です。第10問。僕が最近買った4万円以上した高いものは何でしょう。2万円以上のものを2つ一気に買いました。うーん、2つ2つ考えるな急に考えるな。回答オープン。じゃん、アップル製品。あー、それだ、椅子。残念。違うの。メガネ買いました。2万のやつ2つなんか、レンズいいのにしたらそれぐらいになっちゃった。おー。第11問。地球最後の日、食べるとしたらコーダは何を食べる。回答オープン。じゃん、コーダママの味噌汁。プリンプリン千早くん半分正解。おお、コーダママのが多分半分だな。正解です。味噌汁何食べるの。林ライスです。林ライスか。俺も食べてえな、コーダママの林。確かにね。第12問。今僕が行きたい海外はどこでしょう。回答オープン。シンガポール。イタリア。残念。うーん、中国行きたいです。おお、なぜに。中国のディズニーランドに行きたいなと。ああ、ディズニーか。そっか。最近できたね。第13問。僕の好きな数字2桁お答えください。回答オープン。66 39。残念。うーん、28です。理由は偶数が好き。66 66消しちゃったけど、やった、偶数正解じゃあ 0.5 ポイント。よし、さっきのママの分で1ポイントだ第14問。僕の好きな色は。回答オープン。緑。あー、やっぱそっちかな。黄色。残念。緑じゃないの。オレンジです。あ、俺たちの色を合わせたら。そう、合わせたらね。惜しい。オレンジ好きだったんだね。オレンジ好きね。後ろオレンジだよ。ジョイジョイここの急にオレンジ感持ってこられると思われた。小田さんは緑のイメージあるな。まあ帽子とかね、確かに緑あるね。アイコンとかもね。はい、あのね、うん、むずい。むずいねむずいよね、これね。じゃあラスト、最終問題。コーダの本名は。俺これわかるわ。あー、やばい、上の名字が名字が出てこない。回答オープン。加藤龍。龍。フェド君正解。おー、やったー、やったー。すげえ、よーし、覚えてんね。俺もって聞いてあったした、うん、そうだと思って。龍、この龍。そう、その龍。おお、待って、それは合ってる。お疲れ様でした。はい、お疲れ様でした。ポイントをお伝えします。千早くん6ポイント。6ポイント。ポイント。フェイトくん6ポイント。おー同点だ。同点、おめでとうございます。 0.5 で稼いだ分が引き分けに、ね、持ってけばね。はいはいはい、お二人にはなんと、なんとコーダから、コーダさんから握手をいただけるという。やったー。これからもよろしくお願いします。嬉しい。よろしくお願いします。ありがとうございます。今後ともお世話になります。本当にこれからもよろしくお願いします。みんなは何問正解したかな。じゃあね、グッバイチャップ。お疲れ様でした。